で、大津彩香個人を訴える裁判の6回目です。で、まあ、今日の争点というか裁判の進行なんですけども、要は立花が何がしかの犯罪をしているから、だから今大津は警察と協議していますと。で、それについて立花が犯罪者であるという事実の適時をしたことによって立花の社会的評価が低下することについては争わないということで調書を取ってました。これね、立花が犯罪者であることを言ったからって社会的評価が下がらないという可能性もあったんですよ。で、そこについては裁判長が、先方の豊田弁護士に確認をして、これわざわざ調書を取ってるんですね。実はこの調書を取ってる時点で僕の勝ちなんです、ほぼ。これ皆さんもよくわからない人がいっぱいいると思うんですけど、裁判所で喋ったことが全部記録として残るわけではないんですよ。あくまでも意見として戦わせるんですね。で、調書を取るっていうのは、被告が言ったことを被告がそのまま裁判所で、主張したということで裁判所の記録に残すと。通常は訴状とか答弁書とか準備書面で残すんですが、裁判所は非常に重要な弁論発言ということで調書に取ったということで、実際この時点でほぼ僕の勝ちが確定していると見ていいと思います。でですね、今日これからの争点はこの大津側が出してきたですね、この意味のわからない会計不正等に関する調査中間報告書というなるものを出してきています。で、これはどこが作ったんですかっていうと、みんなで作る等ですって書いてきてるんですね。いや、誰やねんちゅう話なんですよ。これ結構大事なんですよ。これ誰が作ったんやと。4月7日の記者会見で大津はこう言ってますね。弁護士さんであるとか元検事とか、公認会計士の方などに集まっていただいて会計の不正の調査をします、いわゆるスケルトンにしますと言ってましたよね。じゃあここにそういう人物がいるのかどうかになってくるわけですよ。で、そこで僕がまた聞いたんですよ。少なくとも大津彩香さんは入ってるんですかって言ったら、入ってますと。ちょっと歯切れ悪かったよね。これについては名前を出せませんって言ってたんですね。何がスケルトンやねんと。どんな第三者委員会でも弁護士の誰々先生、ね、会計士の誰々先生が調べたって出すやろ。で、次に僕は大津に対して陳述書を出してくれというのを求めていました。陳述書っていうのはつまり大津はこれを作ったわけだから、このこれを作った過程とか、これがどういう形で調べられたか、中身についてはもう大津の頭の中湧いてるんで、もういいんですが、それについて豊田弁護士は、はいとは言わないんですね。なぜ陳述書を書くのが嫌なのかっていうと、陳述書の先には本人尋問が待ってるからなんです。僕は大津を一回裁判所に呼び出してやりたいと思ってるんです。もちろん十分、これだけの証拠で十分だと思いますが、陳述書が出ないと人証といって、まあ、裁判で宣誓して質問に受けるっていうことはできないんですね。で、今日まあ一応裁判長が言ったのは、誰がこの調査報告書を作ったのか具体的な氏名はいらないけども、その人の肩書き、まあ人数とかその辺を教えてくださいと。で、できれば陳述書、まあそれで最終的には大津を呼ぶかどうかについては次回のまあ被告の反論を待ってということになります。まあ次回以降また面白いと思いますが、まあ次回が7回目です。4月の15日ですね。まあ大津は陳述書は多分出さないと思います。もうシンプルに陳述書なんか出したら、人証を申請されたらね、出てこないってなったら大変なんで、まあ本当にでもね、やっとまあここまで追い詰めたと。まあこの国においてはやっぱり刑事にしても民事にしても、真実を証明するまでに時間がかかります。でも私はちゃんと裁判所というところでですね、どちらが本当のことを言ってるのかについて真実をとことん徹底的に追及してですね、裁判所という第三者機関に認定してもらうということをこれからも愚直にやっていきます。とにかく慌てず焦らずこれからも活動していこうと思っておりますので、今後ともご支持ご支援をいただければと思います。以上です。 NHK をぶっ壊。